アスミックエース98秋の話題作。アスミックエースが今週に放つ話題ソフト3本をフィーチャー。ビデオの最後にはプレゼントのお知らせもあるのでお見逃しなく。 LSD 夢の中を方向して不思議な体験をするドリームエミュレーター。 LSD この LSD はミュージック CD、 そして本、インターネットにゲームという4つのメディアでメディアミックス展開される。音楽ではケニー・イシュイをはじめとした今最もクールなリミキサーたちが参加。グラフィックも中澤秀樹など思いっきりヒップなアーティストたちが作品を寄せている。このゲーム業界初ともいえる試みは早くから各業界が注目。若者向けのカルチャー雑誌をはじめコンピューターやゲーム専門誌が早くから取り上げてきた。また様々なイベントにも参加。その注目度は若者たちの間でピークを迎えている。ひたすら歩いて風景を眺め音楽を聴く、 LSD を楽しむのに必要なことはそれだけだ。考えるな、感じろ、それが LSD のキーワード。ドリームエミュレーター LSD 10月22日発売。西暦2098年、世界は文化経済その他全てにおいて飽和状態にあり、人々はより過激で刺激的な娯楽を求めるようになった。そんな中で人々を熱狂させたのがメックバトルであった。その勝者には金も地位も思いのままになるという今世紀最大の娯楽。今全てのメックバトラーの頂点に立つための戦いが始まろうとしている。アフレイドギア。プレイヤーは近未来スポーツメックバトルに自らが開発した戦闘用ロボットメックで参加し、 S1 全12大会の完全制覇を目指す。メックの開発はスタート時点で与えられたメックの骨格であるフレームと60万ゴールドを元に行う。マップ画面に存在する各ショップは身体の各部分や武器、ジェネレーターなどのパーツを販売している。好みのパーツを購入してオリジナルのメック製作を行おう。もちろん各パーツはバラエティ豊かに用意されており、その組み合わせは150億種類以上にも及ぶ。メックを開発したらいよいよバトルの開始だ。バトルは基本的にオートモードで展開する。 3D ポリゴンアニメーションで繰り広げられる戦闘は片時も目が離せないばかりだ。この戦闘の状況がメックの改造やチューンナップの最大なヒントとなる。メック開発からバトルまでをストーリーに沿って学べるチュートリアルモードも搭載。ストーリーを進めていくうちに自然とメック開発の基本部分が理解できる仕組みになっている。やってやるさ、派手にな、俺という餌に食らいつくまで。フルポリゴンで再現されたメックが広大なフィールドを舞台に繰り広げるバトルシーン、その迫力と臨場感は今までのロボットシミュレーションとは一線を画す。もちろんメモリーカードの利用で友達が作ったメックとの対戦も可能だ。自らの手で最強のメックを生み出す快感を味わってほしい。アフレイドギア10月29日発売。1993年12月、決戦ドカポンランド4炎の勇者たち発売。ドカポンシリーズは5年前のこのタイトルから始まった。さらに翌年の12月、ドカポン321嵐を呼ぶ友情がリリース。95年12月には第3作目を迎えるドカポン外伝炎のオーディションが発売された。ドカポンシリーズはこの3作で30万本以上の大ヒットを記録。スーパーファミコンのトップシリーズに名を連ねることとなった。そしてついにシリーズ最新作がプレイステーションに登場。
ドカポン怒りの鉄拳。ドカポンシリーズの基本コンセプトは友情破壊ボードゲーム。戦闘があったり人の邪魔をしたり、とにかく一番の金持ちになるためには何でもありのボードゲームだ。勇者たちの活躍で平和になったドカポン王国だったが、最近王様の様子がどうもおかしい。勇者たちから税金をがっぽりと巻き上げて贅沢三昧をしているのだ。そこで勇者たちは王様を懲らしめようと立ち上がった。ところが王様はワルサーが化けていた偽物だった。ワルサーを倒しドカポン王国の国王となるために勇者たちの戦いが始まる。ドカポン怒りの鉄拳はスゴロクタイプのボードゲーム。剣と魔法とモンスターという RPG の世界で繰り広げられる。ゲームの目的はお金。より多くの現金とお宝を集めて大金持ちになった勇者がドカポン王国の王様となれるのだ。フィールドで通常のマスに止まると戦闘に突入。バトルは攻撃ターンと防御ターンとで構成され、両方が終了してワンターンとなる仕組みになっている。戦闘のコマンドは攻撃防御合わせて8種類。そのコマンドを使ってじゃんけん方式で勝敗を決定する。もちろん戦闘はどちらかが倒されるまで継続される。受けてごらん。バトルシーンは派手なグラフィックにより迫力満点。各キャラクターの必殺攻撃や魔法攻撃などバラエティ豊かな効果が用意されている。村にいるモンスターを倒すとたくさんのお金と経験値を得ることができるほか、その村がプレイヤーの持ち物となる。村を持つとその村が毎ターンごと一定のお金を生み出し、プレイヤーの所持金が増えていくことになる。また他人の村を襲ってたまったお金を取ることもできる。しかしじゃんけんの勝負に敗れるとたくさんの賞金をかけられたお尋ね者となり追われる身になるので注意が必要だ。さらに今回からは新しい要素も多数盛り込まれている。この同盟システムは他のプレイヤーと協力し合うことで2倍以上の効果を得ることができるシステムだ。とてつもなく強いモンスターを倒す時や様々な効果があるお宝を集める時などに有効。また魔法を使った遠隔攻撃も OK。 怒りの鉄拳ではルーレットを回す前ならいつでも使用可能。さらに熱いゲーム展開が繰り広げられる。いやあこんにちは。一人勝ちし始めると逆転が難しくなるのがボードゲームの常だが、ドカポンにはやられたらやり返す恨み年俸グッズや悪魔に魂を売るデビルに変身など様々な一発逆転システムが用意されている。お金を稼ぐというストレートな目的。各ボタンに振り分けられた攻撃方法や防御方法で相手の心理を読みながらの戦闘、斬新なシステムなど、今度のドカポンは熱くなれること必至。さらにドカポン伝説を盛り上げること間違いなしだ。ドカポン怒りの鉄拳は11月5日発売です。今回紹介した3タイトルに関するご意見ご要望をお送りください。お送りいただいたお店にドカポン怒りの鉄拳の体験版を漏れなくプレゼントいたします。